サブカルキングダム、サブカルキングダム。ZIP FM 77.8。 おいみんな、早く早く間に合わないぞ。早くペースを上げておにぎりを結ぶんだ。よいしょよいしょ。あ、そこの人、おかか入れて、あなたは鮭、あなたはシーチキン。あ、シーチキンにはちゃんとマヨネーズも入れてください。よいしょよいしょ。よしさ、ほいさ、早くしないとお花見に間に合わないわよ。みんな、急いで、急いで、急いで、おにぎりの人たち、おにぎりの人たち、いいおにぎりの人ですか、あなた。あ、おにぎりに見えてきたな。いただきまーす。わぁ、食べられた、バカ野郎。もういきなりペースで持ってくんじゃないよ、本当に。おにぎりじゃない、すごいおにぎりのような。おにぎりの人ってなんだよ、おにぎりの人って、まずそもそも。おにぎりみたいな格好して、明太子かな、これは。赤い赤と白しかない、黒一切ないですよ。ヘッドホン、ヘッドホン。あ、ヘッドホン、あ、確かに黒。これは一本取られた、でね。ポンポン。はい、あ、私だよ。あ、どうぞ。あ、また、あ、ここどこ？ここどこや？あれ？まだ来たことないとこかもしれん、これは。もうね。あれ？もう帰ってもいいかもしれない。あれ？もう？もう？うん、うん。絶対言わんからな、あの言葉は。もう知っとるやんけ。改めて自己紹介お願いします。はい、スピラスピカのボーカルのミキアです。よろしくお願いします。わーい、わーい。やっほー。ねえねえ。元気？元気よ。もう見てわかる？いや、わかるよ。見てわかるってわかるよ。これで元気じゃなかったら結構大変な人よ。まあ本当やね。大変な人やけんね。もうさっきあのおにぎり作ってたよ。おにぎりよいしょよいしょとか。私お花見始まるでしょ多分。あ、4月もうお花見。そうだよ。ほらほらほら。あのね。はい。これ時間早くなったからこの番組。そうよ。やけちょっと私もこう時差で困ったんですよ。時差で困った。あの時空をちょっといじらせていただいて。あ、いじらせてね。一回いつものとこ行ったんですよ。あ、そう、一回深夜行っちゃった。そう、ほしたら違います、ここあなた違いますよって教えてくれたあの時空の人に。いや、ほら後で謝りに行かなきゃいけないレベル。行っといた方がいい、行っといた方がいい、結構迷惑かけたし。おお、もう誰でもないリニハが行っちゃった時点でちょっと本当の謝罪会見かもしれない。俺は本当。行っといた、謝ったらどうしたらいい。で頑張ってこう、おお、時間を戻して戻して今無事に。くることができまして、どうもありがとうございます。あ、楽しい、お楽しい、もう本当にね。ミキハ元気だね。元気よ。いやもうね、新年、新年度、はい、この時間がお引越ししてから一発目のゲストだから。あらま、あら、ちゃんとしっかりやってる。こんな優遇してくるんですか私。いや、なんかね、何なんかの事情がよくわからないんだけどね。選ばれし者、うん、選ばれし者だね。その王冠じゃ、よこせよこせ。ダッシュしちゃう。この前あれで芋掘ってたんだよ、この前。そうだよ、うん、あ、よく覚えてくれてまして。覚えてるよ、まだ半年前だからね、さすがに。そうか。どうなの最近は。スペラスピカーですね、うんうん、あの毎年こう、なんですか、人間っていうものは、うん、あの今年の漢字はこれとかって決めるじゃないですか、うん、でスペラスピカー的に2018年はデビューした時は走るっていう感じだったんです、はいはいはい、で次の2019年は、うん、上がる、上昇するの賞って言ったんですかね、うん、あの賞ね、上がっていくよの賞、賞、少林寺じゃなくてあのあれだ、なんて言ったんだ、昇竜拳の賞ね。ちょっとそうか分かんけども。すげえリアクションだな、初めて聞いた。ホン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 って。ちょっと難しかったね、外国っぽかったよな。ホンホンホンって。なんかゴンタ君か。そうだったんですけども、2020年はさらにこう走って上がったけん、次はジャンプして飛ぼうかなと思いまして、だからもう、まあ、飛んで飛んで飛んでですわ。じゃあ次どうすんの、来年。え、次どうしよう。て、てん、てん、あ、てんにしようかな。天にしゃ、天に行こうかいな。ああ、もう死んじゃうの。行かさせてくれよ。もうあなたのペースは早い。はい、じゃあちょっと落ち着けていきましょうか。スポーツとかするの？スポーツね、私ね、うん、あの走るももちろん好きですし。あ、そうなんだ。あの高校生の時女子サッカー部入っとったんですよ。どうどう、どこだったでしょう、ポジションはどこだったでしょう。はい。ベンチ。まさか当てられるとは。足より口しか走ってねえもん。でも足は私速かったんです、うん、マジで。じゃあポジション自体どこだったの。ね、左の前やけ、左サイドハーフって言ったらいいんですか。でもまたそこが左の前って。あんた本当やってたの。ちゃんとやっとったんですよ。左サイドオフサイドも分かるしね。オフサイド分かんの、まあ、もちろん分かるよ。でもそこが空いとったんかもしれんですけど、そこだったんですよ。でも左利きじゃないけん、やっぱ左で蹴るの難しかったけん、こう回り込んで右で蹴っとったね。だからベンチだったってことね。あ、そうだよ、これだ。
謎が解明されたね。私がベンチだったり解決されたね。ありがとうございます。もうだからなのか、なんだジュビローの歌やってんの。あ、ほうなんですよ。まあほうなんですよっていうのはほうなんですよでいいんですよ。これ、まあ、ほうなんですよってことにしましょう。サッカー好きなんだ。サッカー大好きですよ。マジで。これでね、ちょっとこの映画ってやらせていただいてるんですけども、僕、うん、何を隠そう、うん、王子じゃない時、うん、名古屋グランパスのスタジアム DJ なんですよ。あらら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 ら、じゃあおいおいおいだっていう関係性ですか。おすごい、今の顔ごつ可愛かったですよ。本当ですか。これぜひ今年40だけどね、世に出したらグッズ持ってると思いました。あ、今の可愛いです。とても、はい、よろしいです。絶対出さんわ。ほうか、そうだよ、そうだそうだ、だから敵だ。え、経験もしとったんですか。サッカーもしとったんですか。え、今じゃなんか、なんか僕どこだったと思う。僕どこだったと思う。ね、ほうだ、ゴールキーパー正解。え、ほんまに、はぁ、すごい。なんかやだわ。そうだ、相性バッチリだね。ほんとやね、相性バッチリだ。嬉しい、嬉しい。マジか、今、びっくりした。キーパーする人って、すごい勇気がある人がない、勇気がないとできんポジションやと思っとって。言って言って言って、ほんとに。だってもうすごいボール来るわけじゃないですか。しかもこう、なんて言うんだろう、こう一人でもっと責任感がすごい大きいじゃないですか。そうだそうだ。もうキーパーやった人すごいなと思っとったんですさ、うん、すごい、あなたすごい、さすが王子になるだけあるよっ。帰ろうかな俺。あ、なんで帰るあ、じゃあそのお金ぜひ置いて帰っていただいて。アイドルやめるみたいな。本当に。なんだなんだ。サッカー好きなんだね。サッカー好きよ。いやー、そんなあの意外な共通点あるとは思わなかった。嬉しいね。まあでもなんかあれでしょ、あのジュビロと縁があって今回やったってことね。そうですね、本当にありがたいことでございます。まあやっぱやるからに私も全力で応援しますから、うん、負けませんよってね。他の二人はやってんのサッカー。二人はサッカー経験者ではないんですけども、うん、あの開幕戦に行かせてもうたんですよ。あ、今年のね。はい、うんうん、それであの歌も歌わせてもらったんですけども、うんうん、試合見とる時に、うん、あの2人がすごい興奮しとって、うん、おおって言っとってすごい楽しんどって、うん、もうすごいかっこよかったって言ってました。あ、本当。え、その日ジュビロ勝った。勝ちました。あ、素晴らしい。へえ、 J2 の1試合目でも。そうですね、リーグ戦1試合目ね、うんうんうん、あ、そう。今もういきなり、はい、あの1枚目のねアルバムの話に入っちゃってるけど、うん、あ、ほんまじゃ、あっという間に、あ、すごいね。何これ、しれっと入っちゃってるわけ。しれっと入って、行ってみよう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 。時田さんもサッカー好きなんだ。あ、そうですよね。そう、あのもう全く曲の話のもう前にこの全然関係の話になっちゃうんですけど、うん、こういうこともあって、あの私トラップがごっつ苦手なんです、サッカーの。じゃあダメじゃん。そうなんです。しかもこうサイドハーフって、うん、後ろがこうポーンって蹴ってくれたやつをトラップして、うん、前向きながらトラップとか ね、そう、うん、あれがほんまに苦手だったんです。だから補欠なんじゃない。そんなことないよ。そこはそんなことないようなの。僕はそんなことないようにしてみる。で、ほんならこれかと、あの相談してたんです、レコーディングの時に。あの時田さんに、あ、相談してたの。トラップの仕方を。トラップ上手くなりたいって言ったら、こうちょっとジャンプしながらこうパッて止めたらいいんだよっての教えてもらって、でちょっと実践したいなと思ってるんですけど、今からする。する。ボールないけど、する。ボールないんですか、ここに。あ、じゃあボ、あのエアボールで、エアボールで。あ、いいね、やってみよう、やってみよう。あー、おー、行こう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 。通り過ぎていてもうたーで、やねん。俺らの会話と一緒や。もうこういう、なんかこういうサッカーのことも教えてもらったりしながらね。なるほどね。まあでもジュビロのね、あの僕らのプライドって曲、はい、これはまあ本当にね、それでサッカーにふさわしい疾走感のある感じで、時田さんの話はサッカーのうまくトラップできた時のあの優しさに似てるね。あ、確かに、うん、こうなんかそうって包み込む感じのね、ボールをね。そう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 、確かにそんな感じに似とるかもしれん。でもなんかすごい思ったのは、はい、あ、ミキハはこの一番星見つけた、うん、こんなゆっくり言葉を発せられるんだっていう。そうなんです、同一人物なんですよ、これ。これたまに違う人立てない、大丈夫。こういうことあるんかな。ちょっと事務所に問い合わせていただいて。第四の、ね、第四のプレイヤーが。そう、第四人、四人ぐらい私がいるかもしれないですね。あ、じゃあスピスピ補欠なの、あなた。でもバラードの時はこのミキハ行ってみようとかあるかもしれないですね。そうそうそう、量産型ミキハなの、そんな。そうです、いっぱい取り揃えておりまして。そうですか。でもね、今回ね、こういうアルバムや健康層、こうちょっとなんて言うんですか、スピラスピカの楽曲ってやっぱこうテンポの速い曲が多かったっていう。そうだね、まあ今までリードというかね、シングル、うんうん、
のやつは。ケンコソコートキタさんに楽曲をお願いするときに、ちょっとこうテンポのゆっくりめな曲がいいなって言ったら、こんなにすごく優しい曲を書いてくださって、しかもあの歌詞がやっぱもうとにかくよくってですね、スピラスピカのスピカが乙女座って星なんですけど、この星とあとは家族を題材にしている優しいねストーリーになっておるんですわ。これはいい曲、愛知の人全員聴いた方がいいよ。なんでこんな目で見るんだということで、そんないろいろな楽曲が入っております。ファーストフルアルバム、ポップステップジャンプがもうリリースになってるということでね。はい、じゃあその中から1曲、はい、いきますか。そろそろ聴いていただきましょうかね。あ、もういきましょうか、うんうん、はい、お願いします。これね、もうタイトルトラックをまず聴いていただいたら全てがわかると思うんじゃ。スピスピと一緒にワクワクを見つけに行こう。スピラスピカでポップステップジャンプ。さあ、お届けしているのはスピラスピカでポップステップジャンプ。まあね、先ほどもいろいろなこうメロな曲とかありましたけど、やっぱこうね、はい、王道的なスピスピらしい曲で、うんうんうん、もうこれ早くねライブでみんなと一緒歌いたいんですわ。 まだ今やれてないのか。そうなんです。そうなんだね。これもう最後ね、サビの最後にレッツジャンプとかあったり、うん、はいはい、もっとクラップってクラップしたりね、楽しいと思うんですよね。これみんなでやったらまあライブ映えするよね。ねえ、うん、一緒にまた今からじゃあレッツジャンプってジャンプしてくれる。レッツジャンプ。全然ジャンプしてくれず、なんだその顔は。なんだその真顔は。さっきの仕返しです。悪意しよし。サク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 そんなスピスピ、はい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 、今後の予定ですけども、うん、新曲がまたガンダム系ですね。すごいね、ほぼほぼずっとシリーズやってない。本当にありがたいことで、うん、デビューのタイミングでこのガンダムビルドダイバーズのエンディングを歌わせていただいたんですけども、うん、その続編でずっとね今一緒にこう走らせていただいておりまして、うん、こんな嬉しいことあるだろうかって気持ち、なかなかないよね。なんかこう同じ曲をずっとね続けてっていうパターンはあるけど、こう毎回変わるのに、うん、っていうのはないよね、同じアーティスト。でも私たちもこのガンダムビルドダイバーズ愛してる皆さんと一緒くらい、もうなんていうんですか、視聴者目線でもうすごい楽しみにしておりますのでね、一緒に楽しんでいこうと思います。はい、ワンマンライブがございますのでね、ワンマンライブスピスピとポップステップジャンプ、6月の5日が東京、はい、で19日が大阪。これ私ちょこれだけ、ね、これ言う私の忘れとったよ。何が欲しい これで良くない、良くない、良くない、これだけは渡したくない、うん、そうだね、だから2個しかないからね、ちょっと厳しいものがあるね、うん、はい、ということで、来週ね、またこのポップステップジャンプをかけさせてもらうんで、やった、なんかくれというコーナーですけども、へいへいへい、前回、うん、何でしたっけ、前回、私が四国の徳島県出身なんですけども、うんうん、これでごっつ美味しい海苔があるとそう話多分しょったと思うんですよ。したで、また次来る時持ってくるわって言っとった私。あー、でもなんかさ、言うのはね、だってこうやって言うけど、みんな言うよ、ね、社交辞令で。そうです、実際に持ってくるなんてなかなかないでしょ。それが違うのが、私有言実行の女、タッタラタッタン、持ってきたよー。うわこれ味付けのりね、大野のりっていうのがあるんですけど、もうさっきちょっとネタバレしとった。これ開けていい？開けていい？でもこれちょっと、あ、ちょっと開けてほしい。俺がね、開けばいいね。これごっつ美味しいけんな、食べてほしかったんじゃ。味が濃いんですさ、むっちゃくちゃ。やけん、こう、なんて言うんだろう。これだけでこう、いっぱいいっぱい食べちゃうんですわ。私別にこれね、大野のりから頼まれたわけじゃないのに、すごいいろんなとこで言っとるんですよ。美味しい美味しい言うて。まあ匂い自体は普通の焼き海苔だね。ほう、味付けのね、食べて食べて、美味しいけん。いいよ、カリッと言わしてね。1枚、あ、結構1対1枚の方結構味濃いけん、1枚結構テラテラ、テリテリしてるね。そうなのよ。いくよ、あ、美味しい、美味しい、うん、思っとる以上に味濃くないですか。ご飯くれ。あ、ほうなのよ、ご飯が欲しくなるのよ、ご飯が止まらないのよ。私も1枚食べていいですか。好きなんだ。よしよしよし、いただきます。いい音するね。めっちゃ美味しいわ。これや美味しいわ。あ、でもこれうまいね。味しっかりしてるね。うん。あ、2枚目いったね。え？2枚目いったね。うん。何喋ってるかわからんよ。止まらんのですわ。でもなんかこう、ぜひ、私ちょっと料理が不得意でございますので、これみんな買って、なんかアレンジ料理とかできたら私に教えてほしい。
これ止まらんね。いやでもこれ貢ぎ物として持ってきたけど開けてもうたけん。えこれ開けてダメやん。ダメじゃん。食べてもったよ。ほうなんだな。これキッキーをみんなの母にあげたいかな。あほうじゃこれもあるわ。ない私いつも名刺渡しちょったで。ないしかもポケットのゴミポケットのゴミこれいつもさっき渡すの忘れとった。これ今回の名刺です。で今回アルバム仕様でちょっと豪華なんですわ。ボーカル宣伝隊長って書いてある。ピッてね。で、健康私今回も一人で来させてもうてね。それぞれこう、ギターって何しゆうじが、作曲隊長で、ベースの増田の編集隊長やっけん。ああ、もうそれはが、あのね、活動に非常に。おのおのがそれぞれもう自分の得意の分野を頑張るっていうね、3人組ですからね。いやーもう営業能力半端ないよね。ありがとうございます。でもこれね、あの関係者の方にしか配っとらんのですわ。おこれどうすんの。やっけん、でもせっかくやけん、もうこうやってね、またこう王国に寄せてもうたけん、うんうん、あの私今私だけやけど、あとテラとマスダの分もセットにして3枚セットにして、これ見つけたらどうってやつ。そう、これもうほんまにレアよ。だって関係者しかもらわんやつやけんね。そうこうよ。ほいじゃんほいじゃん。これもらえるの。これ3枚セットにして見つぐってどう。結構豪華じゃないですか。いいよいいよ。じゃあほうするほうする。非売品よ。で海苔も渡して、もう見つぎすぎやんか。海苔はあれでしょ、俺だけでしょ。そうよ、うん、ごめんなみんな本当にね。でも嬉しい、食べてもらえて、ずっと食べてほしかったけん。いやめっちゃうまいわこれ。そうでしょ、うん、味濃くてこっち美味しいけん、ね、うん、そうなのよ。ぜひねみんなも食べてみてくださいね。いやこれはうまいわ。今日はちゃんとあのもみずぎ物をしっかり渡したし、ちゃんと帰るわ。あ、ありがとうね。またね、じゃあまた会いましょうね。元気でね、会うまで元気でね。ほいじゃ、ほいじゃまたね。はい、帰る。帰る、帰る、帰る、パーン、てった。